どうも、ゆうチャンネルのゆうです。本日は、ヒロアカのヴィラン連合のダビ、こちらの方をやっていきたいと思います。あとですね、アルフィギュアのリベンジもしていきたいと思います。そしたらやっていきたいと思います。はい、そしたらですね、ヒロアカのヴィラン連合のダビ、こちらの方で、ね、狙っていきたいと思います。そしたらですね、まずですね、奥側やっていきたいと思います。ちょっとね、どんな動きするかですね。ちょっと火立っとるんで、もう、トカちゃんないんですけど、おー、いい動き。すごい動きしますね。そしたらですね、次ですね、持ってみます。手前側。両爪で。さあ、どう動く？おー、っていうことはですね、重さ的には下が重たいですね。そしたら逆に、奥側の方、持ってみます。そうしたらどんな動きするか。まあ、手前に持ってきそうな気がするんですけどね。下が重たいんやったら。おほー、ですね、ですね。いいですね。そうしたらですね、左爪で、奥側ですね、ギリギリ角を狙っていきます。で、倒れれば、いい形になるんではないでしょうか。さて、持ってけよ。おっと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 、これはいい形になったんじゃない？いいじゃん、これ。そしたら、これ、ちょっと、ちゃぶ台で返せるかな？一旦やってみます。ちょっと返してほしいな、これは。さて、来いよ。さあ、来い。おっとっとっと、これはいいぞ。まあ、うまいこといかんだけど、かなり深くなりましたね。そしてもう普通に上げたら落ちると思うんで、普通に上げていきます。奥側。さあ、いけるでしょう。よしよしよし、オッケー、取れた取れた取れた、ゲッツゲッツ。そしてですね、ヒロアカのダビ、こちらの方をね、ゲットしました。そしてですね、次、いきまーす。はい、そしたらですね、リベンジマッチになります。五条先生のヌードルストッパーフィギュア。こちらの方ね、この間トレなんだもんで、リベンジしていきます。さあ、奥側からですね。さあ、どんな動きするか。よしよしよし、いいよいいよ。いい動きしましたね。そしたらもう一回のところですね、狙っていきます。ここでハマっていただければ一番ベストではありますが、あげるだけですね。そしたら逆に左側。ここでどんな動きするかですね。あばよくば、はまれ。よしよしよし、オッケー、いい形。いい感じではまりましたね。そしたら後ろ回していきましょう。右爪で。さあ、うまいこといけよ。あ、ちょっとバーにかかったっぽいか、これは。あー、かかった。かかってしまった、これは。ちょっと力弱かったね、今な。そしたら次、若干手前側にして、入るように。さあ、回していけよ。さあ、あかーん、ちょっと待ってよ、マジかーん。戻さなあかんな。おー、戻った戻った。勝手に戻りました、自然に。そしたら、戻ったんで、ちゃんと自然にね。奥側ですね。ここで、あ、ちょっと待って、バーに当たるんだか、今。ちょっとやばそうな気が。あーかん、やっぱりバーにかかったな、今の。そしたら、もう一歩、後ろ。ここで、下まで下がれろ。オッケーオッケーオッケー。これでいけるんちゃうか？肘でいけよ、肘でいけよ。よっしゃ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 。いいです、いいです、いいです。そしたらですね、次、右側ですね。奥、やっていきましょう。さて、どんな動きするんですか？ここで。マジか、右弱すぎんか、これ。そしたら逆に、今度左か。左か、どんな動きするかですね。力の問題やと思うんですけど。左で来いよ。来い。来い。おー、左の方が強いんですかね、力的には。そしたら、右か、もう一回やってみようかな。ちょっと開いたんでね、手前が。左隅がね。ここでどう動くか。ここでも無理やったらちょっと厳しいぞ。
あ、まあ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 いいんじゃないか。そしたら右側ですね、もう一丁逆に今度バーより手前の方で、マジですか、動かない。まあそしたら左で行きますか、奥側ね。さあここで動いてくるよ、力強いやろ、大丈夫でしょ、来いよ来いよ、おお強いですね、こっち側やっぱ強いですね。そしたらまあ手前空いたで右寄りでやりますか。さあここでどんな動きしてくるかで、これを一手で変わるよ、よしよしよし、おおマジかー、いったいった、お前キャンだと思ったっすけど。そしたらですね、こちらのヌードルスポッパーフィギュアの五条悟先生呪術回戦ですね、こちらのリベンジ成功です。そしたらうち帰りまーす。はい、そしたらですね、本日はヒロハカのダビ、こちらのフィギュアと五条悟先生呪術回戦ですね、こちらのヌードルスポッパーフィギュア、こちらの方獲得しましたので、うちに帰って開封の方をしていきたいと思います。よろしく頼むぞ。はい、うちに帰ってきました。そしたらですね、こちらのですね、ヒロアカのダビ、こちらの方と五条先生のヌードルストッパーフィギュアですね、こちらの方をね、開封の方していきたいと思います。まずダビの上の方から、はい、上の方ね、開けていきました。いや、なんか全体的にね、重たい感じがしますね、かなりね、重たいんですよね、持った感じでも。いや、でも結構重たかったかなっていう感じがしますね。そしたらヌードルストッパー五条先生の方、はい、開けていきました。重心自体はね、箱下になりますかね、こう見るとですね。そしたらね、こちらの方2体出していきたいと思います。はい、ダビの方ね、出していきました。いや、結構ねいいんではないでしょうか。クオリティ自体もね、良さそうな感じはしますね、すごく。いやー、トガちゃんも欲しかったんですけど、なかったんで。そしたら五条先生出しまーす。はい、出していきましたけども。いや、ちょっとわかりづらいですね。いや、わかりづらい。そしたらこちらの方、組み立ててみたいですね。組み立てていきたいと思いまーす。はい、そしたらですね、2体組み立ての方完了いたしました。まあ五条先生はね、まあヌードルストッパーなんで、まあ出しただけなんですけども、いやいやいや、まあ一応ね、箱の上に乗せていますけども、五条先生ね、いや、ダビの方ね、結構ねクオリティ的にね、良さそうな感じもしますね、見た感じではあるんですけども、良かったなって感じしますね、取って。そしたらですね、本日の動画これで終了したいと思います。少しでもよかったらチャンネル登録、高評価、通知、コメントよろしくお願いします。